や、もうあのね、速報というかね、雑談レベルなんですけどもね、ちょっとあのざっくばらんにね、どうした楽天モバイルまあどうしたっていうのはね、いい意味でね、はい、スーパー放題のセット割り、いきなりもうババンと来ましたね。ああ、やられたって感じでね、もう来てますよ、いろいろ。はい。端末とセットで、本体を割り引くと、かなり来てます。はい。その中で私がね、これはいいなと思うのを、ちょっといくつかご紹介しますかね。まずは、この前ね、紹介しました。ファーウェイ P10 ライト。ね、これ4980円。で、楽天スーパー放題のセットですね。3年契約。3年契約っていうのがね、ちょっとネックでね。これをどう見るかですよ。はい。これ僕のような格安 SIM マニアだったら、これは、ちょっと微妙なのかな。というのはね、スーパー放題1年目は1980円で契約できるんだけど、2年目以降は2980円になるんですよ。なので1000円上がっちゃう。さらに言うとね、ダイヤモンド会員の人、楽天ダイヤモンド会員500円の割引になるんだけど、そうすると1480円。これまだやってんのかな、ごめんなさい、ちょっとねまだやってた、ちょっと調べてみます。ちょっと待ってね。はい、あのね、やっぱりスーパー放題まだダイヤモンド会員500円引きやってましたわ。なので僕の場合だとね、ダイヤモンド会員だから1480円で1年間契約できるんですよ。でもこれが2年目からは、1500円上がっちゃうわけですね。月に1500円、あ、ちょっとここに置くか。はい、1500円上がるわけで、これ1年上がるごとに1万8000アップですよ。3年で3万6000アップ。だから、僕の場合はメリットはちょっと少ない。ただ、これがキャリアから契約を移動しようとかっていう人だったら、またちょっとね、意味合いが変わってきますね。キャリアから移動するにしても、僕のような条件だったら、もう毎年毎年スーパー放題を契約するというのがお得なんだけど、まあ、切り替えるのがめんどくせえとかね、MNP せずにそのまま使いたいなとかいう方であれば、2980円なら払うよと、言うんであればいいかもしれない。というのもね、これ日キュッパでも決してね、高いとは言えないんですよね。なんでかって言ったらね、5分かけ放題がついてるし、それからデータ通信がね、早いんですよ。まあ、データ通信が保証されればの話なんだけど、今現在ね、楽天は未だに、まあまあ、ぼちぼちいい速度が出てるんでね、まあまあ、なかなかじゃないですかと、いうのがちょっと、まあ早い、遅くなる時もあるけど、いろんなメーカー見てて、ね、いろんな通信会社さん見てて、上下動は確かに、速度の上下動はないとは言えないけど、他と比べると少ないんじゃないかなと、思います。はい。なので、ニキュッパで契約しても、まあ、悪くないのかなっていうのが個人的な感想。使い方によるけどね。何しろ、データ通信ね、1ギガとか使い切った後でも、1メガ BPS で、使えるわけです。これがもう制限なくね。なので、相当いいと思いますよね。まあ、YouTube の動画見るぐらいだったらできますからね、1メガ出てればね。しかも、その、なんていうのかな。格安 SIM の1メガ BPS って結構早いからね。キャリアとかの1メガ BPS はなんかすごく体感速度遅いけど、格安スマホの1メガ BPS って結構、なんか知らんけどね、数値よりも早く感じたりするからね。これが不思議なものでね。なんでだろう。これ個人的な感想ね。ごめんね。まあまあ、ピーとなんなく、キーとなんなくていいのでね。はい。そう。あ、他にもじゃあこれ。ね。ZT ブレード E02。これ、0円です。3年でね。しかも、確かこれ、ポイントがつくんじゃなかったかな。これ、0円になる上に3200円の楽天ポイントがもらえる。楽天カード、楽天ポイント持ってる人は、
これいいんじゃないですかね。うん、それがゼンフォンライブ。ゼンフォンライブっていうのはね、あのインカメラの性能を高めたやつです。これ3年契約で一括0円プラス2200円ポイント、楽天ポイントがもらえるよと。えらいこっちゃだね。次はゼンフォン、ファーウェイのノバライト。ゼンフォンじゃねえよ、ファーウェイノバライト。これも1800円一括です。そしてゼンフォン3マックス0円でさらに200円分のポイント。まあこれちょっと、うん、おまけみたいなもんかな。はい、で次が他にもあるけど、僕が使ってるゼンフォン5、これ今撮ってるやつね。これも一括0円でなおかつ4200ポイントがもらえる。なんじゃそらっていう感じでね。まあ、この他にもね、この ZT のブレード E01 ね、旧モデルのやつも7200ポイントもらいます。ただね、これね、E01 はメインスマホとして使うのはちょっと辛いかなというところがあるんで、まあ3年使うって考えたら E02 の方がいいと思い、おすすめです。はい。という感じかな。まあ詳しくはね、動画の説明欄の方にリンクを貼っておきますんで、これ、この辺の端末ね。うん、どんなのがあるかっていう、これ人によってはね、まあいいでしょうね。だって本体代金込みでだからね、まあだから Y モバイルとかねありますけれども、うん、 Y モバイルと比べた時にどっちがいいかなって考えるとね、一括0円っていうのはあるのかな、 Y モバイルも。わかんないけどもね、うん、結構、まあ、魅力的な端末がこれだけダーッとあるからね、うん、ちょっとまあ検討する余地はあるかなと思った次第でございます。はい、というわけでね、まあ、端末セットでスーパーホテル3年契約でも OK だよという方ね、まあ、ちょっともう一回説明しますかね。はい、スーパーホテルね、まあ金額的なところでいくとね、こうなってます。1年目ね、ちょっと間違ってたらごめんね。これ僕の知ってる範囲だと多分こんな感じだと思います。1年目1980円、でも楽天カードのブラック会ダイヤ、ブラックダイヤモンド会員だったっけな、ダイヤモンド会員までいけばさらに500円引きですよと。1年目は1480円で使えるんですよ。でさらにね、楽天ポイントも電話賃に充当させることができるので、だいたいそのダイヤモンド会員だったらね、どうでしょう、月500ポイントぐらいもらうでしょ。そうするともう月1000円ぐらいですよ。こんな安い、うん、ただ2年目ですね。2年目以降は日給パだよと。まあ、これもなくなっちゃう、500円も。うん、でまあこれで3年縛りということです。これでも OK だという方はいいと思います。先ほどの通信速度の件ですけれども、1980円のプランでいくとね、1ギガだったかな。うん、それぐらいしか LTE はないです。通信速度といえば1ギガの LTE がついてると。高速通信ね。でもこれポイントはね、ここじゃないんですよ。こんなのどうでもいいんですよ、これ。それじゃなくて、その通信速度制限があった後に、1メガ B、ん?だから字違わない。B ってこれ ?B だ。これ違う。B、P、S。これで使えるわけですよ。この後ずっと。まあ、あまり使いすぎたらね、制約規制かかると思うんだけど、基本的にはまあ1メガでずっと使えるよというと、普通だったらさ、128kbps ですよ。間違えちゃった。ここだよ、BPS ね。だから、もう使えないんですよね。使えない。現実的には。もうほとんど何もできない。何も足さない。何も引かない。っていう感じですけどもね、1メガ BPS 出てれば、まあまあそこそこのことはできると思いますよ。ざっくりですいませんね、うん、まあめちゃくちゃ速くないけど、まあまあ使えるよねっていうぐらいの速度は出ますからね。音楽聴いたりね、地図見たり、カーナビ使ったりってことは可能かなと思います。はい、
まあパソコンでテザリングしてもね、別に結構使えますよ、うん、はい、そんな感じです。ただね、大量のデータ送信転送するときはちょっと時間かかりますけどね、1メガだとね、うん、はい、画像動画をアップロードするとかね、ちょっと時間がかかります、はい、っていう感じ、うん、ざっくりですいません。こんな感じのプランです。だからまあ魅力的じゃないですか。格安 SIM ってね、やっぱり SIM カードと端末が別々でさ、やっぱ端末代金はやっぱ初期投資が必要ですけど、これだとね、端末0円とかなったらお金かかんないし、あとね、じゃあ僕楽天じゃない、アマゾンアソシエイトもやってるので、そのね、よろしければそこでね、SIM パッケージも契約していただければと思います。あれ3000円かかる事務手数料がね、どれぐらいだったかな、400円とか500円くらいでできますから、そちらを利用していただければと思います。それもね、動画説明欄の方にリンク貼っておきます。はい、ぜひご利用ください。通常だったらね、3240円かな、かかるんだけど、その分の事務手数料は安くなります。かかるのは、まあ、その、SIM パッケージの400いくらかな、Amazon で。売ってますからね、ぜひご利用いただければと思います。はい。まあ、ざっくりですけどね、まあ、楽天スーパー放題、端末セット、三木谷割、ね、本気で来ましたね。うん。しかもこれ何、通常、キャンペーンとかじゃないのこれ。どうなの、これキャンペーンじゃないのこれ。え、期間限定キャンペーンとかじゃないのこれ。なんかそれっぽいこと書いてないよね。通常でこれですか？どうなのかな？あ、期間限定か。あ、ファーウェイは期間限定割引と。うん。あ、iPhone SE は14,800円。ですね。ご家族に自分にもう1回戦3ヶ月無料キャンペーンもやってる。すごいね。まあそんな感じでね。はい。いうことでね。まあ検討していただければなと思います。はい。というわけで今回はね、楽天モバイル超安いよというお話ですと。まとまってなくてごめんなさい。雑談でね、適当にバババッとちょっと動画作っちゃいましたけどもね。まあ楽天モバイル目が離せませんね。皆さんもぜひチェックしてみてください。ということで、さとじゅんチャンネルでした。